はい、皆さん、こんにちは。テリオンのゲームのお部屋へようこそいらっしゃいませ。ということで、続きやっていきましょう。ペルソナ4ザ・ゴールデンということで、皆さん、こんにちは。ゲーム実況者のテリオンと申します。この前、たくさん動画を投稿してまいりました。約3年ぐらい実況させていただいております。ただ、病気でね、ハンドショーでプレイできない実況がございました。ありがたいことにですね、2023年2月の末日、現在ですね、200名以上登録していただいております。ありがとうございます。実況を始めた頃と比べたらですね、多数の方に応援していただいているということでですね、非常に嬉しく思っております。ただね、まあ、ゲーム実況というのはですね、なかなかですね、戦国時代でございまして、いろんな方がですね、実況されておりますので、なかなかですね、皆さんのですね、今注目に、していただけないというようなね、時期も続いておりますが、ただね、やはり200名以上登録していただいているというのは誠に嬉しい限りでございまして、これ動画投稿されるのはですね、約1年後で、2024年のね、7月かな、末日ぐらいになっておりますので、その頃には1万名目指していますという状況になっていることを願っております。ぜひぜひチャンネル登録して応援してください。Hello everyone, my name is Terion. I am a game driver. I've posted a lot of videos so far. I've been playing live for about 3 years, but I'm sick. And I couldn't play for about half a year. I'm aiming for 1,000 subscribers by the end of the year. I'd be grateful if you could support me for the recovery of the illness and for the continuation of the gameplay. Please support me by subscribing to my channel. ということで、今回はですね、ナナコちゃんですね。ナナコちゃんを助けに行くというところから再開していきましょう。では行きましょう。セーブしてきたからね。OK、みんな行くよということで。さあ行きましょう。天井楽土楽園の門という場所でございます。非常にね、美しい場所でございますね。よし、行くよと。今までがね、おどろおどろしい場所が多かっただけに、ね、あってね。静か。でもなんだろ、この胸騒ぎ。ナナコちゃん待ってて。絶対助けてあげるから。さあ、今回は第一点ということで、どんな敵が出てくるかな。闇属性が弱点か。ブフ打ってみるか。まあ、こっちはレベル高いからね。よいしょ。待て、物理ガードか今。カウンターがあったのか。めっちゃダメージ受けちゃったね。死神元。まあ、体力回復かな。とりあえずこれで、ちょこっと回復させておこうか。うわ、経験値めっちゃ大きいな。4000か。ペルソナのレベルが上がっていってもね、まあ、しょうがないからな。よいしょ、素材も集めたいから、ちょっと敵はね、なるべく倒していこうか。火か。まあ、メギドラゴンか、マハラギダインでいくか、そしたら。よいしょ。ほいと。テリオン無双だったね。5070か。多いね、経験値が。よーし、とりあえずね、行きましょうか。鼻が今出てきててね、またね、花粉症かなーって思ってはいるんだけど、こいつは、マハブフでいけるかな。風が弱点か。マハガルダイに行くか。よいしょ。おいと。ちょっと物理攻撃はなかなかあれだな。効かない。というか、敵の体力の方がだんだんちょっと高くなってきたね。今のこの武器だとちょっと削りきれないかな、攻撃力的にね。別に攻撃力が低い武器じゃないんだけど、多分このダンジョンを攻略するにあたっては、一旦戻って武器持ってこないとちょっときついかなと。どうしような、先に進んでもいいんだけどな。お宝でちょっと武器が、もし、武器は手に入らないが、防具でも何でも、いいのが手に入れば。この音楽なんかすごい落ち着いてていいね。シャドウ発見。注意して。よいしょ。
まあ最近ね、スキルとかはだからね、もう結構アイテム余ってきてるから、ガンガン使いまくっていっても、耐えられるぐらいのアイテムはね、持ってると思うんで、しかも SP とかもね、結構、ミセチが回復してくれるようになったからね、余るようになってきてると思うんで、割りかとね、ここにもシャドウか。ガンガンね、戦っていってもいいんじゃないかなと、戦闘ね。っていう感じにはなってるね。うわ、エネミーアドバンテージになっちゃったか。闇属性か。闇属性ね。ここ、ナオト君だったかな、使うんだったら。これ、相手がさ、自分の持ってる属性の弱点と一緒だったらさ、リセチが反応してくれるね。やっぱりダメージが当てられないな。一発で倒せないか。パピルサグ皇帝レベル51か。51だったらね、連れてきてあげてもいいんだけどな。経験値上げるか。7000。デカラビアもう81になっちゃったよ、レベル。これもう次のプロは行った方がいいんじゃないか。なんだろう、どんどん不安が大きくなってくる。急ごう、先輩。不安だと怖いなぁ。奈々ちゃん助かるのかなぁ。これ、奈々子を失うっていう選択肢もありえるっちゃありえるからなぁ。注意して、疾風ダメなやつがいる。メギドラゴンで行くか。ほらぁ。オッケー、さすが先生。一発だったね。4モアか。近畿戦車。ペルソナマアップ。経験値消失。ソロネ正義。うわー、正義か。4モアででも経験値消失はきついかな。近畿レベル54か。どんな技覚えの？ギガンフィストって何これ。うわ、特大ダメージか。強いな。近畿連れてくるか。清流、ヤマタノロチ、バーチャー、ラクチャーさ、でもどいつもちょっと強いからな。大国主、飛ばしてもいいかな。ミドルグローか。いや、これ消せないな。近畿強いんだよね。特大ダメージだもんね。まあでもダンジョン的にはさ、次のダンジョンも多分あると思うから、どうかな。これでダンジョン終わりかな。まだだってあと1ヶ月分は多分あるでしょう。最終的ななんかもう1個ぐらいダンジョンあってもね、おかしくないから。50だもんね、レベルね。60ぐらいのダンジョンはあるっしょ、多分。だからまあ最終的に必要なやつだけをゲットすればいいかなと。ペルソナはね、これは通常できるかな。ブフは効かないんだよな。いけたか。よし、シエちゃんの魔力じゃちょっと落とせなくなってきたな。あとユキちゃんの物理もちょっと効かなくなってきたな。ちょっと苦しくなってきたね。青龍そんな強くないな、能力的に。30とかだったもんね。30ぐらいのちょっと能力値だと厳しいものを感じるな。50ぐらいは欲しいよね、そのスキルとかのあの能力値がね、最低でもね。
とこっちはお宝ルートかな。ふぬっ。で、あの思考の手みたいな手が出てこないからちょっとあれだよね。そこだね。こいつは、うん、氷でしょう。思考の手が出てこないからちょっと稼ぎようがないところがあるよね、実際ね。わかった。そこだね。こいつは物理弱点か。ほいとほいと、ちーちゃん強い。よし、わかった。ちーちゃん無双だったね。よし、張り切ってこう。さて、どれが当たるかな、ラッシュ。うん、おっと、1000超えたか。いいね。ここでペルソナが出てきたらどうするかだよね。パピリザクね、こいつも通常で30あるからさ、物理大ダメージで毒でしょ。いいよね、強いよね。ワンモアでペルソナ変化か、全カード変化か。鍵欲しいな。体力回復鍵にしよう。いやー、ちょっとでもあれだな。フラウロスとかあげるよりかは全然。いや、フラウロスはまあまあ強いか。いやー、敵シャドウ発見、注意して。もう一ダンジョンあるかないかでちょっと変わってくるんだけどな。電撃が効かないやつがいるから注意して。まあ通常でいいっしょ、チューちゃん強いから。よいしょ。ユキちゃんがちょっと弱いな、やっぱり。クリティカルでも60ぐらいか。しかも火しか使わないからさ、ユキちゃんちょっと苦しいとこあるんだよね。ユキちゃんは実はユキちゃんで行くならナオトくんの方がいいかな。キクリ姫48。あー、結構いいの持ってんな。スキルが優秀だよね。あ、ミドルブロー持ってる。あー、そうか、覚えるだけか。敵全体に物理で大ダメージか。クラマテング、ミドルブロー勝手に覚えるから。あ、でも50になってからか。いやー、欲しいよ、欲しいけどな。ラクシャーさえいらないな。ちょっとペルソナ整理してから来ればよかった。ちょっとね、準備が整ってなかったり、奈々ちゃんを助けたいという気持ちだけがね先走っちゃって準備ができてなかったね。早く助けてあげないとかわいそうじゃないか、奈々ちゃんがね。大人は耐えれるかもしれないけど、子供は耐えられないかもしれないからな。ここ確かに奈々子ちゃんの気配はあるんだけど、そのなんていうかちょっと変な感じがするの。ここ本当に奈々子ちゃんの心が作り出した場所なんだよね。なんだろう、この違和感。なんだよその違和感って。まあ奈々子ちゃんが作り出したんじゃないかもしれないな、もしかしたら。なんだろう、生ためのそのね、意志が加わってるのかもしれない。でも生ためもさ、その力を知ってしまったんだっていう感じで言ってるから、やっぱりさ、この世界そのものを作り出してね、何者かが言うとね、私は踏んでるんですよ。だからやっぱりダンジョンはね、もう一つ二つくらいあると思ってるんですよ。その時に出てくるペルソナを最終的に自分のものにすればいいかなと思ってるんで、ちょっと我慢だね。結局途中のペルソナ手に入れてもしょうがないからさ、マックス強いやつを手に入れるのが一番いいって。階段見っけ。だからちょっと我慢かな。生ためも結局ここに入れるっていうだけのあれなんで、この世界を作り出した何者かが必ずいるはずなので、そいつのところにたどり着くまでは我慢しよう。しかし生ためか、ちょっとあのね、ジネスとかにね、見に来てたやついたもんね、怪しいやつね。力
しかも配達員の格好してたからさ、配達に来てたんだろうね、あれね、あれですね。火か。ゆきちゃん、ゆきちゃん弱いな。うわ、物理だけでちょっと辛いな。ゆきちゃん当たらないか。守備力は高いからね、ダメージそんなに受けないから、ずっとラッシュで戦ってても勝てるっちゃ勝てるけど、いやーちょっと厳しいとこあるかな。まだキクリ姫か、ギリ目から。うお、マハムドーンとか覚えるぞ。あ、スキルカード、豪雪山、いやーちょっとこのペルソナは本当に悩むとこだな。攻撃、さあもう次のフロア行こっか。まあお宝にこだわっても仕方がない部分もあるし、ストーリー進めていきたいっていう部分もあるし、注意して、メギドラオン、ダメなやつがいる、ぶっ飛びな。ミスか、オッケー。さてこいつは、あ、パピ、まあそんなにその変わってないね、出てくるペルソナもね。3、4体ぐらいしか多分種類、3、4種類ぐらいしかいないんじゃないかな。うわ、こいつは疾風効くやつだったよね。マハガイダイン、よし、ヨウちゃん強いな、安定しヨウスケが強いわ。よし、そしたら次のフロアに行くか。よし、いやーちょっとあれだな、聞こえる、これ奈々子ちゃんの声だ、何か喋ってる、ダメ、ここだと小さすぎて分かんない、先輩声を探して。ヨウスケ、なんか複雑だよな、いつも楽しそうにしてたけどやっぱ寂しかったんかな。当たり前か、あんなに小さいんだもんな。許さない、あいつは絶対許さない。ちえちゃん、ゆきこ、生ための日記、救うって書いてたよね、こんなの救いじゃない、ななこちゃん大丈夫かな。救いな、大丈夫かな、ちっちゃいのにこんなとこにいられて、それにさっきからなんか、先輩早く見つけてあげようね。あ、メンバーとしか喋れないか。さあ、思わせぶりのあのコメントがあってさ、どうなってるんだろうね、ナナちゃんね、小さい声って、心配だわ。てか陽介めっちゃ強いな。体力回復、宝箱、あ、ここはちょっと回復させとこっかな。そんなダメージ受けてないけどね、9だったらもう全開してるっしょ、これでね。これも戦闘がまた楽になってきたかな。よし、マハジオンガ、いいね。レベルアップしちゃった。マハっていうのがついたら全員に当たるっていうね、ルールっぽいから、まあジオンガが全員に当たるって感じでしょう。ジオ系はあれだからね、稲妻系だから。おっと、もうナナちゃんか、早くも全然移動してないのに。この声、ナナちゃんクマ。お母さん、どこ。これあれかな、お母さんがボスとして出てくるのかな、偽りのお母さんがね、怖いな。なんでいなくなっちゃったの、なんでナナ子置いてったの、やだよ、帰ってきて。ナナ子ちゃんの心の声かな。でも寂しくないよ、お父さんがいるから。帰り、いつも遅いけど、忙しいから遊んでくれないけど、ご飯も作れないし、洗濯も下手だけど、優しくて時々怖いけど、お父さん好き。今はお兄ちゃんもいるから、ナナコ一人じゃない、
寂しくなんかない。あんなちっちゃいのに寂しくねって自分に言い聞かせて頑張ってんすね。バカ、俺らがしんみりしたら台無しだろ。平気な顔してやろうぜ。ナナちゃん、どうしました？やっぱり変。ナナコちゃんの他に誰かいる？小さすぎてわからなかったけど、やっぱりもう一人誰かが中にいる。それもこの感じ、だんだん力が強まってきてるみたい。まさか生ためか？クボん時と一緒で追い詰められてかもしれません。ナナコちゃんの誘拐には特別な意気込みを感じましたから。でもどうして？真犯人なら前と違って中に入ることの危険さを知ってるはずなのに。わかりません。もしそうなら、ナナコちゃんを入れた場所の近くから入った可能性があります。ナナコちゃんが一層危険かもしれない。急ぎましょう。生ためがもし入ってきてるんだったらね、そのね、テレビの中でね、ナナちゃんに直接手をかけるかもしれないよね。そうなったらちょっと生ため許さんぞ。本当にテレビの中だったら今までさ、ペルソナでさ、そのあの、なんていうの、みんなリセチーチェック、あ、カモ発見。うん、テレビの中だって自分のペルソナに殺されるっていうパターンだった今まで。うん、さて、オッケー、行こう。けどその中でさ、もし自分のペルソナじゃなくてさ、マジ？その真犯人自体が手を下すっていう選択肢もできるわけじゃん。ね、そうなった場合ってさ、どういうさ、その死にざまになるのか想像できないよね。先輩、いい調子。君みたい激化だよ。しかもさ、そのやった犯罪は絶対バレないわけだからさ、ね。まあでも、まあ、物的証拠っていうのはさ、やっぱり血とかがついちゃったら残るからさ、まあ、犯行現場とかは分からないにしてもね。うん、でも、まあ、完全犯罪しようと思ったらできるもんね、テレビの中でね。あー、いた、よいしょ。あんま見ないやつよ。いや、そこはね、ちょっとあれだよね。テレビを利用して自らが手を染めるというパターンもできるっちゃできるもんね。もう倒しきれなかったか。勝負、ペルソナ、マハガルダインでいけるかな。誰かこいつを、無理か。敵3体頑張って。ゴッドハンドとか敵1体だもんね。あ、アグネスヤトラ使うか。ペルソナ物理いけるかな。おっしゃ、ユキちゃん、ユキちゃん無理か。オッケー、朝飯前ってな。76,000。先輩、おめでとう。すげー経験値入ったぞ。だから生ためがね、自ら手を下せなかったっていうのはね、まあ慎重だったっていうのもあるんだろうけど。さて、今ね、すっごいね、部屋が寒くてね、若干ね、大変です。アドバイス、あ、来た。いいね。電撃ブースター。オークインシーめっちゃレベル上がったな、一気に。よっしゃ、レベルアップ。セサノー96か。ヨウちゃん、マモ66もあるしね。レベルアップ。強いね、ヨウスケね。レベルアップ。いやー、ユキちゃんのまあ80もあるのか。ゆきちゃん強えな。さあ、レベルも96かなんかなってたね。もうあと3レベルぐらいでマックスになるんじゃないの。これでね、まあでもマックスだったらもうレベル上げることもなくなってくるから、次やることがあるとしたら、もうね、レベル上げできないんだったら
なんだろう、ペルソナ集めて合成していくってことしかないよね。第4点、行くか。あと宝があるかないかぐらいだから行きましょう。次のフロア、どっからともない声聞こえてくる。違うんだ、ただ静かに暮らしたかった、それだけなんだ。くっ、奈々子ちゃんの気配がかっけされる。返事をして、奈々子ちゃん大丈夫だからね、今助けに行くからね。やっぱり生ためが一緒にいるな。これは生ためは生ため自身のペルソナに殺されてそうだな。で、生ためのペルソナが奈々子ちゃんをさ、なんかこう捉えようとしてるっていう状況なのかもしれない。そこ敵がいるよ。こら、あ、こいつはちょっと気をつけて、闇属性はダメだよ。ペルソナ、さあマーガルダに効くかな。誰かこいつを、いいね、ヨウちゃん強いな。500当たるもんね、ヨウちゃんのガルはね。あ、大僧侶だって。またすごいの来たな。まあここはちょっと待つって決めたからね、待ちましょう。頭骨か、あ、頭骨ももう普通に出てくるようになったか。スキルカードにしよっか。マハジオンが、あ、いやー、マハジオンが来たか。なかなかいいカード手に入れたね。このスキルカードというのはね、これをね、持ってて、お、これは失敗機かな。これを持っていてですね、このベルベットルームに持って行って預けるとですね、こいつをですね、新しくですね、ペルソナにお金を買ってあげればね、お金を払ってこのカードを買ってあげたらね、新しいペルソナにこのカードをつける、スキルをつけることができるんですよね。非常にね、素晴らしいアイテムだと思いますね。うわ、また目が痛くなってきた。これちょっと限界だな。宝箱だね。ちょっと開けて。うわ、宝開けるとね、シャドウ飛び出してくることがあるから、あ、気をつけて。ちょっとは微妙だよね。あっち系のしょぼい宝だったら取らないようにしよっか。カイレールとかさ、魔石とかしか手に入らないから、黄金の宝以外はちょっと手取るのやめよっか。SP はもう足りてるからね。スナックソウルも50回復するからいいんだけどね。SP がね。いいんだけど、今、リセッチが回復してくれるからね、特にそのスナックソウルの必要性を感じないんだよね、今ね。2、3ターン普通に戦ったら多分50ぐらい回復するんじゃないかな。リセッチのスキルで。HP も回復してくれるから、リセッチ。だいぶね、便利っていうか、だいぶ素晴らしい、優秀だと思うよ、リセッチ。でね、YouTube でね、中田敦彦さんのさ、YouTube 大学のサブチャンネルでね、中田敦彦さんのトーク番組があってですね、そこでですね、高校にね、中田敦彦さんの、通ってた高校に行って、高校をね、紹介するっていうね、動画があったんだけどね、すごいね、良かったですね、それね。確かね、学芸大附属高校、あ、これ取るか、なんですけど、すっごいね、いい学校でね、まあ、伝統がある学校だからさ、校舎はまあ多分ボロいんだろうけど、やっぱりね、通ってる生徒とかですね、先生のですね、雰囲気とかがね、めちゃ良かったですね、見てて。おら、あいつを捕まえろ。おら、うわ、なんか一体違うのが出てきた。うわ、マーガルダイ、よいしょ。で、私が行く。オッケー。そこ、アグネスヤトラ、
これで、いけいけ、ちえ先輩、ちえちゃんがやばいな。マハラギダイン決める。あー、マジかよ。火は吸収すんのこいつ、それはまずいな。ヨウちゃんのこれは通用したよね、確かね。シエちゃんの肉にも入ったと思うから。アグネスアトラちょっと攻撃 HP やばいけど、あーユキちゃん、あ、チエちゃん食いしばったね。アタックであといくか。うわ、まずい。うわ、危なかったね。チエちゃんが初の、ちょっと体力回復にしよう。うん、さてどれぐらい回復するか。2万か。レベルアップしたね。雑魚のやつ倒した方がいいのよね、それだったらね。もっと別の大陸マップのね、やつをね、あの思考の手をね、その方が SP の節約にもなるし。レベルアップ。うん、2万以上は多分手に入ったと思う。5万ぐらいはね。知恵先輩の体力を回復させてあげないとね。スキル、ゆきちゃん使ってもらうか。メシアライザーが味方全員の HP か。メシアライザー使うか。よし。そしたら次のマップにもう行っちゃうよ。ここはいいな、静かで。ここで暮らしたかった、一緒にここで。一緒に行って、もしかして奈々子ちゃんと一緒にいるってこと？やばいよ先輩、先急ごう。生ためめ、許さんぞ本当に。むちゃくちゃしやがって。階段があるね。あ、もう行けるか。うわ、くっそ。見たの先制攻撃。知恵頑張れ。さあ、ちえちゃん、ようちゃん、ゆきちゃん、これでもね、もし生ためがそのボスだった場合、結構生ためと戦うのきついかもね。スキルにするか。この雑魚でさ、これだけ、あ、勝利の息吹だって。この雑魚でこんだけ苦労してるってことはさ、結構ボス来たらきついんじゃない？95か。とうとう来たね。いいレベルまでね。お宝までちょっと距離あるけど、ここは進んじゃおうか。せっかく階段すぐ見つかったから。僕は新世界の存在を知った。僕は人を救わなければならない。そう、僕が。声がだんだん近づいてきてる。もう少しだよ。頑張って、先輩。あ、裏。よーし、ネギドラオン。火は吸収されるからね。これまだユキちゃんの出番がなくなっちゃうな。アグネスヤトラ。シエちゃんのこの動きもあんま当たんないんだよな。マハガルダイン。まあ、これ5万ぐらいは手に入るでしょ、これで。よーし、キンキとガルーダか。これは審判効果なし。じゃあアルカナに変化してもらうか。所得金半額。ペリソナに変化。ガルーダ、リリス。まあいらないけど、とりあえずこれだけ取って捨てるか。じゃあリリスさん、さよなら。おいしょ。5万。98。もうあと1レベルだね、マックスまでね。いや、楽しみだな、マックスになるの。
さあ奥にしても50までいったね。さあもう98か。これが99とかまでいかないんだろうな多分な。よーし、あと1レベルでマックスになるかな。よいしょ、帰れ。これ以上僕の邪魔をするな。ちょっと待つか。あや、行くか。あいと。どうして邪魔をする。この子は僕が救うんだ。気をつけて、ダメ属性はダメだよ。マハガルダイン打つか、とりあえず。514か、結構当たったね。じゃあとりあえずチャージして、シエちゃんはもう物理攻撃でいくから。ユキちゃんは火炎側に打っとくか。で先生がこの状態だとね、先生あれなんで、トリグラフに変えて、でスキルをタルカジャをシエちゃんにかけると、で、あーシエちゃん、しっかりして。シエちゃん倒れちゃダメだよ。で陽介はマハガルダイン打ってもいいよね。倒れねえ、弱えじゃんこいつ。じゃあゴッドハンド、ペルソナ3000ぐらい当たんじゃない、シエちゃんから。1800か。こんなもんかな。よーし、1万か、結構もらったね。あいつ1体だったらそんな大したことないもんね。ナナコちゃんが心配、先輩さっき急ぐよ。チエ先輩大丈夫？体力ピンチだよ。チエちゃん回復しとくか。ユキちゃんが、まあ先生のメディラマでいいかな。味方全体の SP か。ディアラマ、ディアラマをチエちゃんにかけるか。よし、こっち行くとどうだろうね。道はあるけど、今7点だから、まあ10点ぐらいまで少なくともあるでしょう。だからあと3フロアぐらいは行かなきゃいけないでしょうね多分ね。だからささっと行けるだけ行きましょう。まあ、ダンジョンをまた攻略できるときにパッと行って素材集めとかしようかなと思うんで、目が痛すぎてね集中できないですよ実況に。まあ、原因はちょっと分かってるところもあるんだけどさ、注意して、病気もそうなんだけどね。うわ、うわ42も受けた。うわしっかりして、おハイパーカウンターでも29か、当てられるな。マハガルダイン、よーしいいぞよ。ヨウちゃん強いねやっぱり。嘘、また敵3体出現。ペルソナを変えて、でメギドランをぶっ飛ばしな。いいね、敵残り3体、踏ん張りどころよ。 OK、 もう終わり。ユキちゃんが、私も負けないよ。きたー99。これ以上もう上がらないっしょさすがに。カンストだよカンスト。よいしょ、とうとうレベルが99になっちゃいましたね。これね多分ね難易度を結構こう優しいやつにしてるから、経験値とかね倍量ぐらい入るようになってんだよね多分ね。倍か
1点何倍か分かんないけど、あ、階段、うん、だからだいぶ戦いやすくなってんだよね。この子は渡さない、絶対に渡さない、今度こそ絶対に。もしかして奈々子ちゃんと心中するつもり？あ、今はそんなこと考えちゃダメだね。奈々子ちゃんを無事に助けること、それだけを考えないとね。その通りだよ、伊勢地。ちゃんとサポートしてもらってしてね、奈々ちゃんとこまで頑張っていくから、奈々子待ってろ。階段見っけ、階段見っけ、行こう。怖いよ、どこにいるの？お母さん、助けて。お父さん、聞こえる？奈々子ちゃんの声、すぐ先だよ先輩。大9点でそれか。あ、10点11点、どこまで続くかなってとこだったけど、でパターン的にはまあ本当にね、うわ、シャドウか。まあ、10点11点ぐらいで大体クリアになってるってパターンだったから、そこは変わらないってところはね、まあ、ありがたいっちゃありがたいかな。よいしょ。いや、ゆきちゃんが弱いな、やっぱ攻撃力が。みんなと比べて半分ぐらいしか当たんないから。シャッフルタイムは即座に終了する。アルカナに変化させとくか、一個。あ、鍵、オッケー。うん。最低限上がった。スサノオ、マックス。スサノオも来ちゃったね。スズカゴンゲンも来ちゃったね。これでもう、陽介たちを出す必要もなくなっちゃったな。熊たちをもう戦闘メンバーに入れるか、そしたら。次から、ダンジョン攻略するときね。とか探索するときね。だってもうレベルマックスだからさ、入れてもしょうがないもんね。経験値ももったいないしさ。こっち行くと宝箱に行くっぽいな。じゃあさっきの道行った方が攻略にはつながるかな。こっち、あっぽいな。オッケー、やった、階段、とっとと行こうぜ。来たー、いかにもってとこに来たね。ドラクエとかで出てくるなんかもうラスボスの、いた、ななこちゃんこの向こうにいるよ。はーいと。うわ、生ための野郎、こいつ。言っちゃダメだ。え、生ためか。ナナコを話せ。この子は僕が救うんだ。こいつ、生ため太郎、間違いない、この男です。やっぱり中に。お前が犯人か。ナナコちゃんを話して。僕が救った奴らだ。この子も救ってあげる。あ？だこいつ、ラリってんのか。わけのわかんねえごたく吐いてんじゃねえ。さっさとその子話しやがれ。近づくな。ななこちゃん、辰巳君落ち着いて。彼は何をするかわからない。今は冷静に話をすべきです。彼の目的が分かればうまく対応できるかも。うん、ナナコが危ない、慎重に話をしよう。目的は何なんだ。救い、ナナコが危ない、慎重に話をしよう。前中テープとは何なんだ。救いを求めてる人が映る。だから僕がその人をテレビに入れる。なるほど。ナナコを話せ。ダメです、気をそらして。え、あなたは真夜中テレビを見て、そこに映った人をここに入れたんですね。みんな救いを求めてる。あんたに救ってほしいなんて頼んだ覚えないけど。てか、救われた覚えもな。
真逆だろうが、畜生。僕がテレビに入れなかったら、君たちどうしてた？どうって、自分と向き合えずにいたってこと言いたいの？そんな、死ぬところだったのよ！そうだね。お前が誘拐した。それで間違いないな。そうだ。メディアで注目を浴びた地元の人間ばかりを狙うのはなぜですか？なぜそういった人たちが真夜中テレビに映るんですか？雨の夜のテレビ、僕に助けてほしいと合図だ。さっきから救う救うって、殺すことがお前の言う救いだってのか？殺す？違う、救いだ。どこがだ？お前がやってんのは人殺しだ！そう思いたければ思えばいい。こんなところまで追いかけてきやがって。知ってるよ、お前ら殺す気だ。残念だったな。この子は僕が救うんだ。てめえ、大概にしやがれ！うるさい、黙れ！素晴らしい世界だ。心地よい気に見つからない場所、俺は救世主だ。あ、とうとうもう一人の、いや、分離したわけじゃないね。あっちは汚い、悪い奴らがたくさんいる。だから俺が救うんだ。俺は救世主、正義のヒーローだ。あれは苦しいよ、お兄ちゃん。ななちゃん、頼むぜ。だらー、今です、先輩。ななちゃん、ななこちゃん、ななこちゃん。あいつマジ許さない。その子返す。俺が好きや。もしかしてこれ本当にマジで最終決戦？もう一ダンジョンぐらいあると思ってたけど。なんだこいつ、こんなやついたね。ダークソウルに。なんだよこれ、ピースマークしてると気持ち悪い。俺が救うんだ、邪魔すんな。首の下切り。うわ、どうしような。とりあえずトリグラフに変えて、いつものタルカジョチエちゃんにかけて。うわ、本当になんか気持ち悪いやつが出てきたな。チャージで、一応ヨウちゃんはマハガルダイムと行けばいいけどね。あ、聞いた。
ゆきちゃんもじゃあ、アギダインが大ダメージだったね。決める。うん、あら、マーガルダインか。おお。で、先生がタルカジャ、メギロ、ヒートウェーブ、マーク、青が電撃か。先生チャージして物理行ってもそんな物理攻撃のあれがないからな。ようちゃんに打ってもらってもいいけどな。いや、ここはデカラビアに変えてメギドランを打っても200とか300とかぐらいしか当たんないからな、多分。どうしような、先生。アタックしても多分100ぐらいしか当たんないでしょ。マハラッカじゃしとくか。防御力上げとこう。あ、物理攻撃してくるとは思えないけどね。ゴッドハンド。あ、でも1700か。勝負。ペルソナ。400。決める。はい。強いな、こいつ。体力半端ない。救うんだ。俺、救うんだ。何それ。おお。場の雰囲気が変わった。なんだよ、それ。どうしような。ちょっと攻撃しに行ってみる？普通に。アタックしてみよっか。ミス。チャージ。チエちゃん、しまったな。23。アギタインは853。うわー、いって。今この場は火炎の威力が上昇してるよ。火炎が上昇してんのか。じゃあとりあえずでもちえちゃんにこれをかけて、でちえちゃんがゴッドハンド。ようちゃんのあれは効かなかったからな。ようちゃんは、どうしような。ブレイブザッパ打ってみるか。頼むぜ。超特大ダメージ480か。アギダイン、はい、火炎が上がってるでしょ。オッケー、守って、キミコ。何、あ、命中回避上がった。先生がちょっとダメージ受けまくってんな。タルカジャを、またチエちゃんに打つか。チエちゃんがまたチャージ入れて、チエちゃんの回復もしたいけどな。ようちゃんがブレイブザッパーもう一回打つか。490で、ゆきちゃんがアギダイン。これ倒れるかな。あ、いったね。変身するか。おっと、変身されたら終わりだと思ったが、耐えれるかどうか分かんなかったけど、いや、ちょっと強かったね。これ難易度普通とかで言ってたら結構きつかったぞ。くそ、なんで。ななこちゃん、苦しそうなの、怪我はなさそうなのに。きっとこの場所が良くないんだ。早く外に運ぶ、クマ。生タメも連れてってやらないと。彼も連れて行きましょう。置き去るわけにはいかねえか。そりゃそうだよ、捕まえないと。ちゃんと置き去ったらだってねえ、ここで勝手になって死亡しちゃうでしょ。ナナコは目を覚まさない。どうしよう、どうしよう。遅かったか。
小せえ体でずっとあん中にいたんだ。それにあの妙な霧に、クソ。そうだよ、この霧がやっぱり晴れないってことはやっぱなんかあるんだって。すぐに救急車と警察が来ます。堂島さんと一緒にじゃあ病院に行く感じだね、多分ね。警察病院、奈々子の病室前。奈々子は面会者ですが、奈々ちゃんはまだ小さくて、みんな見たくもう一人の自分ちゃんと出なかった。あ、そうか。その上あいつの暴走にも巻き込まれて大丈夫だといいんだけど。てか普通の医者に治せんのかよ。ゆゆゆゆ、ダナちゃんが心配くば。けどこっから先は私たちにはどうにもできないよ。生ためという運送屋の存在、ナナコちゃんが狙われる可能性、いつも思う。もっとマシな推理ができてもよかったはずなのに。そうすればナナコちゃんはこんな目に遭わずに済んだのに。ナノ、俺だって同じだ。あいつの前であと一瞬早く反応できてれば、ナナコちゃん無事だったかもしれないのに。私ほんと自分が病んだる。いつもいざって時オロオロしちゃって。私も何もできなかった。あいつの様子が何か変って、私もっと早く気づくべきだったのに。生ための言い分なんて聞いてる場合じゃなかったんだ。あの時僕が余計なことを言わずにすぐに奈々子ちゃんを助けていれば、そうすればこんなことには。もう何もう気にすんな。誰のせいでもないって。もう誰のせいでもないよ。でも僕は。やめだ、弱音はその辺にしようぜ。俺らがやんなきゃならねえのはここでピーチク言ってることか。てめえを責めて傷舐め合って、そんであの子のためになんのか。今は信じるしかねえだろ。過ぎたこと言ってんな。シャキッとしろ、ナオト。ごめん、君の言う通りだ。悪いのは全部生ための野郎だ。あいつはきっちり踏んじまったろ。それにナナコちゃんだって救い損ねたわけじゃねえ。そうだよね。ナナちゃん、早く元気になるようにクマ毎日お見舞いに来る。それが今の私らにできることだね。何よ、幹事のくせにちょっとだけかっこいいじゃない。あれ、君たちまだいたの。足立さん、あの、何か分かったことは。堂島さんが今担当の先生と話してるけど、詳しいことはいろいろ検査してみないと。奈々子ちゃんもだけど容疑者かな。聴取始められるのいつになるんだか。ま、とにかくもう遅いから早く帰りな。君らまで倒れちゃダメだよ。そうだな、今日んとこは俺たちも帰るか。奈々子ちゃんは元気になって戻ってくる。だから俺らも暗くなんないでおこう。奈々子ちゃんの退院のお祝い何しよっか。ケーキかな。早くね。ジュネス貸し切りパーティーとか。スーパー貸し切るって意味わかんなくね。ナナちゃん元気になるよね。当たり前だ。クマもそう思う。ナナちゃん戻ってきたらまたみんなで楽しく遊ぼう。クマからナナコへの優しい思いと自分への熱い信頼が伝わってくる。あ、クマ10いったか。これで9か。クマは戦いの覚悟を決め、とどめの地球をかばってくれるようになった。ありがとう。クマ、危うく笑顔を忘れるとこだった。
安心したらお腹が減ってきちゃった。ってみんな、先に行ったらダメだっての。やるべきことは全てやった。あとは七子が回復するのを信じて待とう。なんか404号室って嫌だな、数字が。死と死って感じがして嫌だな。警察病院、堂島の病室。あれ？まだ帰ってなかったの？堂島さん、約束通り奈々ちゃんを救い出したよ。堂島に奈々子を無事に救出したことを伝えた。聞いたよ。ありがとな。堂島は深く息をついた。よかった、奈々子。よかった。堂島さん寝ちゃった？奈々子ちゃんのことでずっと張り詰めてたもんな。今夜は僕がついてるからさ、君帰って休んだ方がいいんじゃない？ちょっとだけでもさ。大丈夫だ。あのね、意外とひどい顔だよ君。奈々子ちゃん無事だったんだしさ、まずは一安心でしょ。だったらちゃんと休んだ方がいいと思うけどな。私の心遣いを感じる。あ、足立さんの手に上がったぞ。おお。早く行きなよ。友達待ってるんじゃない？もう遅い時間だ。堂島は足立に任せて戻ることにした。セーブできるかな？ここまでの物語。お、来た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 。そしたらセーブしますか。いや、59時間になっちゃったよ。60時間行くな、こりゃ余裕で。70時間まで行くかもね。すべきことはすべきことはすべてやった。今は7個の回復を待つだけだ。学校急ごうと。よーし、あと街の様子を見るのと素材を収めてきたら今日は終了にしよっかな。ということで、北極と南極は南極の方が寒いんだよ。寒いといえば今年は寒くなるのが早いね。みんな厚着しないとダメだよ。あ、でもスカートの下にジャージは良くないよ。だってね、足もね、見えなくてね。いや、冗談冗談、制服はきちんと着ようってだけね。はい、話戻すよ。南極についてちょっと問題出してみようか。寒くても前を閉めないテリオン君。南極はどの国のものだと思う？え、どの国のものでもないんじゃない？よく知ってたね。さすが。そうだよ、南極はどこの国のものでもないんだ。1961年に発行した南極条約で、南緯60度以南の領有権の主張は凍結されてるの。ちなみにね、北極もね、どこの国のものでもないんだよね。北極にはそもそも陸地がないから、海に氷が浮いてるだけってわけ。はははは。じゃあ資料集開いて次の展開はね。南極は一応地面があるんだね。はい。放課後、やっとこさ。実況もニュース見たか？あれ？霧のことか、また。え？全然進んでないな、セリフが。よっ！あれ？なんかちょっとセリフ変わるかと思ったけど、変わってないね。じゃあ、とりあえず、ねえ、街が霧で包まれたりとかしてるかなとか思ってたけど、そんなこともなさそうだね。テレビでは霧は毒じゃないって言ってたし、政治家の人も大丈夫だって言ってたけど、なんか雨が降ると不安なのよ、また霧が出るんじゃないかって。文化祭。で、大谷さんもいない。大丈夫、大丈夫、大丈夫。先輩きっと笑ってくれる。先輩が笑ってくれるなら、あたらの人としても笑えると。ちえちゃんがいて、喧嘩してた友達とね、仲直りできたんだ。就職するのもいろいろ事情があったんだって。そういう話いっぱいした。それでね、すっごい怒ってくれた。夢をそんなので諦めないでよって。そうだよね、友達となりたいなら、お金があるからなるんじゃないもん。
動物の助けになりたいから獣医になりたかったんだもん。だから両親ともう一度きちんと話をしてみるんだと。いいと思うよ、そうやってしっかりとね話して。手に職だからね、遅いかもしんねえんだけど小遣い働いて買ってるガスマスクと、ナオト君ともう一回ちょっと仲良くなれるチャンスあるな。ナオトコミュ進めて夜にして終わらすか。そしたらね、よしよし、霧の話もあれだし、今回はちょっと寒さが今勝っててね、ちょっとなかなかお話できてなくて申し訳ない。この噂してるだけっていうだけでもね、対象になるっていうのはねやばいよね、ほんと。よーし、これでセリフは回収できていけるかな。それにしてもここは涼しいっす。店の中暑いもんで。涼しいか寒いだろ、理不的。よし、じゃあ待ちんでよ。アダッチがこれちょっと進められるようになったかな、商店街行ったらね。商店街っていうかあそこ行ったらね。引っ越しの準備。本屋さんも何もなし。さあ、ダイダラおっちゃん、今回素材ちょこっと集めてきたから。なんだか辛そうな顔してんな。男ってのは真顔で耐えなきゃなんねえ時もあるがな。まああんまり心に溜めすぎるなと。よーし、4万円分売るか。剣か。お、いいね。テリオンさんの武器じゃないか。アドラシオン。ユキちゃんか。お、チエちゃんも。お、竜輪？なんかすげえの手に入った。剣か。248。命中がちょっと。ちょっと下がるか。荒々しさの中にも花がある。トセの男の艶やかさを表した日本刀。まあ、買うか。あ、しまった、装備しとけばよかった。ヨウちゃんの武器は手に入らなかったんだね。シエちゃんのこれは243。これは確実だね。装備して、売りませんと。ユキちゃんの武器、アドラシオン。ゆきちゃん218だけど、ゆきちゃん、あまたの情熱を弾き返した冷徹な美女の持ち物。装備。よし。で、竜輪だよ、竜輪。竜輪。245か。赤い戦闘服を超えるね。物理ダメージ 20% カット。246か。ようちゃんは熱血ジャージ。取ってんのか。245だもんね。戦闘開始にタルカじゃ。竜輪一応1個を買っといて、装備はせずに置いとくか。でテリオンさん武器を変えましょう。ペルソナの整理もしなきゃいけなかったんだね。剣下に変えて、でお豆腐屋さんは何もなしと、ここも何もなしと。じゃあナオト君とお話して終わりにしましょうかね、今回はね。いやー大変だったね。やさがみ高校っていいよな。あそこって女子のレベル高いだろ。特に時々通りかかる黒い髪の長い子いいよな。あーでもこの前見かけたお姉さんも、いやいやあの若奥さんも悩ましいぜ。ねえねえ聞いた、最近霧が多いでしょ。その理由ね、
実は正体は微生物で、繁殖の結果こうやって稲葉を包んでるんですって。まさかとは思うけど嫌だ、なんだか気持ち悪くなってきた。ガスマスクを買えば安心って誰か言ってたわね。ガスマスクじゃと戦争じゃあるまいし、バカらしい。そうかしら、そうですよねと。霧がどんどんひどくなってきたな。どんどん濃くなっていく気がするぞ。ガスマスクを買う者がいれば町を出ようとする者がいるぞ。なんでこんなことになってしまったんじゃ、嘆かわしいと。よーし、虫はもっといい虫が取りたいんだけどな。やっぱり本読まないとダメなのかな、あれ。おっ、遅いか。ネオコオロギだけでね、石が取れた頃は懐かしいね。もうそれじゃ取れないもんね。交換してくれなくなっちゃったもんね。よし、じゃあジュニスによって、あとはもうナオトくんだね。アダッチはいないか。解除麦。はいと。家に帰ったらでも今一人しかいないってことか、自分。それも寂しいな。堂島さんもいないしさ。ねえ。ナナちゃんもいないし。さあ、ナオトくん。リセチいるかな、こっち。いなかったよね。リセチだけがいないんだよね。やっぱり沖縄にバイクで行かないとダメなのかな。あ、テリオンさん、早くナナコちゃんの面会が解かれるといいですね。なんて僕が言ってもどうにもならないんですが、あ、もしも僕でよければ今日は行けますけど、と。あ、まだ、仲深まらないか。あら、テリオンくん。あー、ユキちゃん喋ることは変わらないな。じゃあ、ナオトくんかな。はいと。ナオトくんナオトくんと過ごします。いや、ちょっと今日はいかんな。ナオトといろいろと話をして過ごしたと。よーし。玄関の外から誰かに呼ばれた気がした。ジカネットからプレゼントが取れた。以前応募したもののようだ。オムンクルスだ。音楽が違うね、いつもとね。中身はずっと変わらない。切ないな、なんかそうやって言われると。もう誰もいない家は寂しいな、やっぱちょっとね。コリセチが上がればいいんだけど、上がんないからな。あれがね、コミがね。昼間リセチでどうやったら会えるんだよ、ほんとに。ん？なんかセリフ変わってた？あー、ちょっと拾えなかったな。夜はナオトくんもいないしね。さてさてさて、どうしようね。永瀬とかもいるけどね、漢字とかも全然仲良くなってないからな。とりあえず自宅に戻ってセーブして終わるか。ね。さあ、アイテムもね、回収したし。じゃあ今回はね、ここで終了したいと思います。ご視聴誠にありがとうございます。ちょっと今日はね、目が痛かったり、鼻水がちょっと出たりして、全然先にね、ちょっと集中してできなかった申し訳ないんですが、チャンネル登録、高評価、コメントしていただけると誠に嬉しく思います。1時間ちょっとぐらいでクリアできたかな。はい。ということでですね、また次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録とよろしくお願いいたしますね。それじゃ、またね。バイバイ。